小雪です。アンです。小雪ピアノの頃です。ようこそおいでませ。コスプレイベント前の夜の過ごし方。私たちはね、なんとコスプレイヤーですので、コスプレイベント前の夜を過ごす日があるんですね。私たちね、この間なんとアコスタに行きました。右京さんとみなちゃんも入れて4人でアコスタに遊びに行っておりました。そのイベントに参加する前の夜があったわけですよ。そんな夜の様子をなんと収めてまいりました。すごーい。右京さんとみなちゃんの夜もあります。マジ4人分の夜大公開最近大食い6人分のパッキング。確かに4人分の夜中心時間ダービー行ってほしい。みんな、あ、確かに。果たして誰がギリギリレイヤーで、誰が余裕を持って寝てて、寝てない人もいるんじゃないのみたいな、うんうんうん、そんなワクワクを、ね、味わいながら見ていただければ。では4人分の夜の過ごし方ご覧ください。こんにちは、こんばんはですかね。自宅のアンです。現在時刻8時。明日アコスタに行くんですけれども、そちらのね準備を今日はしていきたいかなと思います。もう私はね、余裕レイヤーというかね、事前に準備を終わらせているレイヤーというイメージでしょうか、皆さんにとっては。あとは寝るだけなんでしょ、そんな感じで思ってるかなと思うんですけれども、ウィーク終わってません。やばいです。まあ今日一体何をしていたのかって話なんですけど、今日土曜日ですから動画の投稿日なんですね。セーラー服修羅場レイヤーしてるやつ、あれを今日一日中編集していたら、なんと夜になってしまいました。あぶねあぶね、8時の投稿に間に合わないかと思ったぜ。これからウィッグを作っていかないといけないわけです。一旦ちょっとウィッグ以外のものをキャリーに詰めるっていうことをやりたいと思います。頑張ります。パッキングへゴー。こんにちは。実は今もう夜10時です。今日やることリストね、ウィッグを完成させる。途中まで切ってあるんですが、後ろがちょっとバラバラなのでこれを切っていきます。その2、靴を作る。昨日衣装を着て靴を履いたらこれは微妙だってなったので、昨日急いでアマゾンでブーツを買ったので、それに金の装飾をね貼り付けていきます。やっぱりギリギリレイヤーだった。 Here we go。 こんばんは、あゆみなとです。現在時刻が夜の10時を回っております。11時にはベッドに入りたいんですけど、ただいま2詰めの進捗がゼロです。かつ衣装を入れようと思ったんですけど、しわしわまず衣装のアイロンかけをします。2詰めをし、就寝準備をし、寝る。じゃあアイロン終わった世界線までスキップ。お風呂上がりました。現在の時刻が10時50分です。イベント前なのでちょっと念入りにスキンケアしていきたいと思います。冬乾燥するからね。今日はパックしようかな。ルルルルのひなちゃんにねもらったやつ、大事に使ってるからね、まだあるんですよ実は。これで10分ぐらいパックしてクリームとか塗ります。なんでこんなに遅くなっちゃったんやろ。朝から、まあ、張り切って洗濯しようと思って7時に目が覚めたんですよ。なんと、いや7時はちょっと早いと思って、もう一回寝て10時半、まあ洗濯はした。その後何してたのか全く覚えてない。気づいたら10時だった。夜多分ゲームしてた。最低だ。割とズボラなことがバレてしまう。そう、結構こんな感じ。さてパッキングします。もうマジで家が汚いんです。私の家は本当に足の踏み場がないとはこういうことを言いますね。てかまあパッキング動画じゃないからね、あんまり説明はしません。冬なのでね、寒いからヒートテック必ず持っていきましょう。待って、私キャラ言ってなくない？何のキャラやるか言ってないですよね。銀魂の東条ですね。やります。わかります？東条って柳生九兵衛のお月の人みたいな感じ。この長いね着物は買ったやつ。着流しはね、私あんまうまく作れないから買った方がいいなと思って買ってます。でこれは羽織ですね。こういうノースリーブみたいな羽織を着てらっしゃるキャラなので、これは作りました。で、あと帯ね、買いました。角帯。私はなんですけど、こういう角帯って買ったらこの幅なんですよ。私の好みだけど、ちょっとだけ折りたたんで、この幅で使ってます。今回はこの幅がいいかなと思って、事前に折りたたんで収納しております。
ガラコンは東条は目をねずっと閉じてるキャラなのでガラコン別にいらないんですけど、ちょっとイベントということでね、一応自分の好みのガラコンつけてみようかなと思って、ちょっとくすんだ緑みたいな色にしてみました。着物も緑だし帯も緑にしたんで、目緑だったら可愛いかなっていうのと、アニメで目をかっぴらいた時の目の色が緑だったりしたので、東条くんってQちゃんのことをずっとねビデオカメラで記録してる系のストーカーキャラなんですね。なのでビデオカメラこれ持っていこうと思います。でアコスタはね多分動画撮影こういうのでしたらダメだから、電池は外していきます。電池外してても動画撮ってるように見えたらあれだからあんま出さないんですけど、当時は Q ちゃんのことワカって呼んでるんで、めちゃめちゃワカって追いかけ回したいなっていう気持ちです。メイク落としね、これ絶対イベントにいるんで忘れない。あとテーピングね、残量を必ず確認しときたいので、よかったこんだけあれば大丈夫だ。え、アンピンめっちゃ減ってる。アンピンめっちゃ減ってるわ、びっくりした今。え、アンピン少ない。ちょっとアンピン取ってきます。ということでウィッグセットをしていきます。ここは早送りしてください。私 YouTube 見ながらセットします。原神ホタル YouTube で検索します。というわけでアイロンがかけ終わりました。こんな感じでね、現在時刻10時半を回っております。こっから頑張って煮詰めしていきたいと思います。頑張ります。スキンケア終わって髪の毛乾かしたので今から準備に取り掛かっていきたいと思います。時刻が11時半、原神の勝利先生をやります。やらなければいけないことが、ウィッグがですね被って微調整があります。衣装がアイロンがけ、ズボンがですねタイトなんですよ。なんでちょっとお直ししたいと思います。装飾品がすごい多いんで、まあ、つけれるもんはつけてこうかなって思います。それ全部やってパッキングしたいと思います。寝れない可能性頑張ります。アンピン絶対にめちゃめちゃいっぱい用意してたはずなのに全部なくなったわ、辛すぎ。もうどこに行くの、なんか物を保存しておけないんだけど。キャラ画像を見て必要なものをもう一回見ます。着流し入れたでしょ、帯入れた、襦袢入れた、羽織入れた、あと刀だね、あ、旅も入れた、草履だ、あっぶねーあっぶねー、草履持ってきます。いつも使ってる草履、これも入れると。当時は刀使ってるキャラなんで汎用刀、何でも使えるやつ。銀玉はね結構特殊な剣を使ってる人そんないっぱいいないというかね、刀一本持っとけばだいぶいろんなキャラにね使えたりします。 Q ちゃん下駄履いてたよね。下駄ってことは結構身長高くなるのかな。インソールを入れるか入れないか問題ですねこれは。今みなちゃんに LINE してみます。明日って身長どれぐらい、どんな質問、明日って身長どれぐらいっていう質問意味わかんないよね。身長ってあんまり変わらないので人間、明日の身長何センチって聞く人あんまりいないですよね。レイヤーは明日の身長何センチって質問結構します。やっぱり下駄は履くからね 3,4 センチでかくなるということです。インソールいるな、じゃあインソールだな。旅を履いてるキャラであれば旅の中にインソールを入れるっていう手段があるんですね。私はこのアシストウィックさんのね3段インソールっていうのを愛用してますので、ここにインソールを仕込んでるわけですねっていう履き方をすれば1個は入ります。てかまあ旅でかいの買ったらもうちょっと入るのかもしれない。お気持ち程度のインソールを持っていきます。でもお気持ちが大事、そうやってあちょっとでも寄せようと思ってんだっていうお気持ちが大事ですから、皆さんお気持ちを強く持っていきましょうね。荷詰めをします。靴を入れる。冬のね、小水辺の時は屋外にいる時間が長いので寒いだろうということでカイロを持っていきます。貼らないやつと貼るやつ、鏡と筋フックですね。なんで筋フックが必要かっていうのは荷詰めが終わった後にご説明しますね。襟元を絶対にこう立つようにこの中にクリアファイルを入れてて、この動きを自由にするために針金を入れてるんですよ、ここにね。この上着が一番かさばるんだよな。コスプレの衣装って畳み方むずい衣装多くないですか。
折りたたみじわとかつけたくないじゃないですか。全然わかんない、ちょっと待って机でやるわ。なんとか畳んだ。ちょっと針金の入ってる部分は限界まで折りたたんで、圧縮しすぎないようにする。今回やる銀玉のね、キューベのウィッグですけど、ちょっと結い上げを崩したくないので箱に入れて持ってこうかなと思いますね。交流系のイベントの時、エンカウントしたフォロワーさんとかね、カメラマンさんとかレイヤーさんとかにお菓子をね配る風習がある人はあると思うんですけど、買っておきました。チョコだらけ、ホームパイがチョコだらけになったやつ。水目終わったので S 字フックの重要性についてご説明します。実はこの S 字フックめちゃめちゃ重要です。会場に着くでしょう。着替えてさ、メイクをしよう。大抵の人は鏡をね、こうキャリーの上とかに置くじゃないですか。でこれだと不安定だし、ぶつかった時に落としたりするじゃないですか。そんな時、このキャリーの取っ手部分に S 字フックをかけ、鏡をかけることでこう即席の鏡台が出来上がるわけです。これがまあ便利、バランスめちゃめちゃいいし、ここに物が置けるし、コスプレの撮影に行くときは絶対この S 字フックを持っていくようにしてます。ということで、荷詰め編は終わりなので就寝準備に移りたいと思います。じゃあ、ウィッグが完成しました。かわちぃです。それでは次、靴を作ります。こんにちは、ウィッグセットのお時間です。まだ9時です。半分ぐらいはやったんですよ。生え際のところ立ち上げをちょっとちゃんと綺麗にやりたいなと思って、それだけで、もう毛束も作り終わってるから、それをグルーガンで貼り付けていって、ゼラチンで固めるっていうのができたらほぼ終わりなので、それでは頑張ります。ウィッグを持ち運ぶ時の青い港の場合っていうのを動画とかで話したことなかったかなと思ったので、キャリーの中に入れられないウィッグを持っていく時はエアリーさんのこの箱を使って持ってってます。キャリーの取っ手のところに引っ掛けられる紐っていうか、こういうのがついてて、キャリーの上に装着できる優れものなので、高さをねさらにこう高くすることができて、キングダムハーツのロクサスっていうキャラクターがいるんですけど、ああいうこのウィッグの高さがあるようなキャラの時でも対応できるので優れものです。でここにこう固定できる紐がついてて、でただこれだけだとこれがね緩いので動いちゃうわけですよね。マネキンヘッドがこれナルトなんですよ。実はここにこうやってつけることによってここがギュッとなるのであんま動かない。少しでも型崩れをさせないためにウィッグはいつも朝入れるようにしてます。忘れないようにしたいと思います。さっき届いたアマゾンの箱から靴を出します。結構ヒールの高い靴を買ってみました。7センチぐらいありそうなやつです。これに金のシールを貼っていきます。前日にやることじゃないです。まずズボンの手直し終わりました。普通の黒いズボンにいろいろ移植した感じですね。ズボン以外もアイロンかけて装飾品ですねつけました。当日これどこにつけるんだっけってなりがちなので、つけれるものは全部つけてます。ウィッグ後ろ側の髪飾りもちゃんとついてます。ピューン、ジョン、靴できました。なんと今12時51分、1時になってしまった。ここからパッキングしていきたいと思います。イエイ。こんばんは。時は過ぎ、11時になってしまいました。今日アップロードした動画がなんか訪れしていて、それを直したり洗濯物を干したりなどしていたら、なんとあっという間に11時になりました。そしてウィッグは完成しました。ご覧ください。じゃじゃん。後ろ髪長いキャラは広がっちゃうんで、こういう風に留めて持っていきたいと思います。串も持ってきますね。髪絡んできたりしたらどかしてもらったりする時に使えるので、これは癖がついちゃうからあんまりつけっぱにするのはおすすめしないです。明日の朝につけたいと思います。ではまた後で。このコスプレ用のメイクポーチにメイク道具を詰めていきたいと思います。カラコン、プルブルームのトレリチア、デコルテのフェイスパウダー最近買いました。
コルジョの下地入れて、プリマの下地も入れて、このクリオのパレットも入れます。つけまは3種類入れて、どれかを使いたいと思います。このアメピンたちをここに入れます。 OK、 就寝準備に入ります。私はいつも寝る前にレモン水を飲んで寝るようにしてますので、今日もこれからレモン水を入れて歯磨いて寝ます。はい、レモン水は別に特別なものを入れるわけではなく、水にただレモン汁をぶち込むだけなんですけど、スーパーで売ってるレモン汁を別に好きなだけ入れて、もうちょっと氷入れようかなと思いますけど、完成です。で、まあ、これを飲んで体をたっぷり潤わせてから寝ます。結構寝てる間に体って乾燥するので、唇がね結構カサカサになっちゃったり、まあ、肌のコンディションも悪くなっちゃうので、水分は取ってから寝るようにしてます。お、出てきましたね。おー、わずか、美しい。美しいですね。赤のブロマイド失敗して4枚ある。怖えだろ。こんなに持ってたらさすがに怖えよ。この前上下になんか白が入っちゃって、ちょっと設定がうまくいかなくて何回もやってたんだけど、これは上手にいけましたね。正規のブロマイドとして懐に入れたいと思います。ウィッグと衣装の準備が終わったので、あとパッキングして寝たいと思います。現在の時刻2時です。私が悪い、ゲームしちゃったから悪いわ。仕方がないね、ゲームしちゃったもん。準備した小物あちこち行っちゃわないように一個にまとめてますね。準備のところは全然撮ってなかったね、必死だった。3分クッキングみたいになっちゃった。これが完成品ですみたいな感じで、靴もねちゃんと買ったの。じゃん、かっこいい。これどうやって畳むんだよ。いや、これ肩は絶対外した方がいいの。これ肩取れるんです。これでもせっかくアイロンかけたから綺麗に畳みたい。分からず、あんちゃんとかバッチリ準備終わってんだろうな。みなちゃんとか絶対もう前日に何も準備なさそう。なんとなくだけど姫は大丈夫だと思うんで、同じようなことやってそう。まだウィッグが終わってないので、ウィッグを頑張って作りたいと思います。やってそう。でウィッグは前紹介したこれに入ってます。当日持ち歩く用のねバッグ、よいしょ。意外と困るんだよね、イベントの時にバッグないの。パッキング終了。ついにパッキングする時がやってきました。さっき突貫工事で作った靴、遠目で見たら全然可愛いと思います。あとは衣装、これは昨日全部試着して全部入れたので、これで持っていきます。明日雨降るかもなんで傘持っていきます。ウィッグ、これを収納します。 OK、 これを乗せて、また持ち歩く用のポーチね、できました。現在時刻、日付が変わろうとしている時間ですが、コスプレの前日の私の就寝スタイルとして顔にいろんなものをつけて寝るようになったんですけど、最近、まず一つ目、ホットアイマスク、目が温まるアイマスクですね。でカラコンって目が疲れるので、まあ、少しでもいい状態からスタートするためにこういうアイマスクをつけて寝るようにしてます。でもう一個、これ最近やり始めたんですけど、貼って寝るだけヒアルロン酸注入ニードル。シートに針がついてるんですよ。金属的な針じゃなくて、まあ、美容成分の針、このほうれい線のとことか目元のとかに貼って寝ると翌朝針が生まれるという。これ寝てる間に貼って翌朝剥がすっていう。私はだいたい寝る前に YouTube とかなんか動画を見ないと寝れない人なので、この後レモン水飲んで歯磨いてベッドに入って、で YouTube 見て眠くなってきたらアイマスクをつけて寝るということで、明日朝早いので頑張って起きたいと思います。またいつかお会いしましょう。おやすみなさい。
こんばんは。すごい画角から、そして髪も顔も終わってる。お風呂に入ってまいりました。現在0時41分でございます。キューちゃんのブロマイドなるものを印刷して、ちょっと3枚失敗したんですけど、上下のこの白いところを切り取って、一応使えるようにしときたいと思います。明日のイベント終わった後どうするのって感じ。こんなに枚数あってね。1枚ならね、記念に取っておくかって思うんだけど、3枚はな、いらんのだよな。3枚もいらんな。いやー予想以上に深夜です。こんなに深夜になろうとは。キューちゃんの写真はキモー、私キモーファイルに入れて運びたいと思います。ワカの方からアイラブワカってマスクに書いたらっていうご所望をいただきましたので、まあワカがそう言うのであればちょっと書いてみたいと思います。ワカだけすげーレタリングしようかな。書けました。アイラブワカ。おお、思ったよりアイラブワカですね。これでコスプレの準備は終わりですね。さあそしてですよ、なんとここで私今から編集しないといけません。明日のサブチャンネル、これが終わったら寝ます。じゃあちょっと編集頑張っていきたいと思います。顔を洗いました。パックをします。いつもメディヒールのティーツリーか。薬局に売ってるけどおすすめ。普段は毎日使えるよみたいな30枚入りのやつを使ってるんですけど、コスプレの前の日はちょっといいやつを使ったりしてます。気持ちね、やっぱ下地のノリが良くなるから化粧の持ちも違うね。このパックのいいところは美容液がジェル状なんで垂れていかないところと、シートがめちゃくちゃ薄いからすんごい密着する。これでね20分ぐらい置いて乳液つけて終わりです。全部の用意が終わって今1時半。この後ちょっとだけ減身して寝ると思います。じゃあ終わりです。バイバーイ。編集終わりました。1時半です。今ね動画は出力中なので、もう出力結構時間かかるからそのまま寝たいと思います。明日の朝にアップロードね。というわけで私のアコスタ前日の夜終了でございます。いかがだったでしょうか、私の夜の過ごし方。 YouTube の編集してるの全然コスプレの前夜関係ないやんって感じですね。私が一番遅いのかな、みんなもう寝たんだろうか。1時半ってどうだろう。それではまたいつかのイベント準備でお会いしましょう。さようなら。もう寝るんですけど、イベントの前日に特別これしますっていうことってね、あんまないんですよね。パックするくらい。初出しの時ってポージングとかね、困っちゃう時あるじゃないですか。なんかまだちょっと慣れてなくて。だから事前に調べといたがええね。寝よう。YouTube 上がっとる。新しい好きな YouTuber さんの新しい動画が上がってるんで、これ見てから寝ます。おやすみなさい。